今の私のライフスタイルには10分のヨガがぴったりな気がしてます。ご飯とお味噌汁とお魚焼いたり、昨日の残りの煮物だったり卵焼きだったり、家族の顔が見えるのもちょっと安心というか、キッチンにいる時間がより楽しい時間になりました。基本的には朝のお散歩の時でも仕事の時でも飲み物は必ず持ち歩いていると思います。外でね、いろんなものをわっと見て帰ってくるんで、なるべくすっきりしてシンプルな状態で家で過ごしたいなと思ってます。子供が生まれて体調管理とか体のことがすごく気になりだして、毎日飲みますね。ハーブティーは毎日飲む。